暑いですね。暑いね。もうこの言葉しか出なくないですか？出ない。昨日も暑いし、今日も暑いし、もうね、家のエアコンが本当に効かなくて、もう大変なんです今。お家がそう。もう広大な土地なんだ。そんなことはないんですけど。もうね絶対そうだ。違うんだよ。いや、そのリビングが本当に効かなくて、はいでもつけてるエアコンは何畳用とかで比べるとちゃんとね、その当てはまってるはずなんですよ。ちゃんとこう行き届くものでは。そう、だけどもうダメ。だけどダメ。どあうしたらいい？どうしますかね。そう部屋を小さくする。ギュッと。ギュッと。でも確かに小さくしたら効きは良くなりそう。それはあるかもしれない。給電は効かないよなときてますけど、いやでもお部屋の温度を下げるってエアコン以外でなかなかやっぱり思いつかないですよ。だから今顔がずっと悩んでるのがサーキュレーターで、こう部屋の中の空気を巡らせたらもうちょっと涼しくなるんじゃないかなと思ってちょっと考え中です。カーテンもずっと閉めてるの。そうなんですね。そうなんです。そっか、悩ましい。玄関だけで60。そんなにないです。どこまでが玄関ですか？もう誰か住んでるじゃん玄関に。いやでも本当にね、業務用なんかあるんですか？業務用って一般家庭でもつけようと思えばいけるのかな？もうなんていうかこう、埋め込まれてるやつですよね。そう本当オフィスにあるみたいな感じのやつだよね。でも欲しい。あれいいですね。もうしっかり冷やしたい。確かに。業者でエアコン洗浄、だから汚れが溜まってるとかはあるかもしれないなと思って。そうですよね。私も掃除したら、この子はこんなに涼しい子だったんだって、ちょっとやっぱり変わりました。やっぱり、それは自分で掃除した、それとも業者さんにお願いした？もう自分でやりました。なんか汗だくになりそう。もうお掃除で。信じられないぐらい。いやそうだよね。汗かきながら。そうだよね。もうヒーヒー言いながら掃除しましたね。お掃除してる間はエアコンつけられないってことでしょ？そうなんです。ちょっと無理かもしれない。本当に厳しいですよね。びっくりするぐらいの暑さが続いてますもん。ちょっとした工夫でね、また効きが良くなったりすることもあるのかなとも思うんですけれども、なんか私も友達とお話ししてて、最強の熱波師がいるなと今日は。もうわかります。サウナの。もう熱波師さんが多分天にいるぐらいな感覚ですよね。そんな感じ。もう昨日も吹く風も熱風だし、それかもう誰かがドライヤーでこうやってやってるみたいな。本当にそんな感じですよね。それぐらいの暑さだった。もう本当に今日は午前から気温の上昇も著しくてですね、東京もなんと10時台回ってすぐでしたね。35度超えてきていたんですよ。それでは今日も暑さに注意して素敵な一日をお過ごしください。チャンネル登録とグッドボタンよろしくお願いします。